今回はダブルスの解説動画になります。実際の試合を見ながらどのような狙い、どのようなポジションを取ったりしているかについて話していきたいと思います。ぜひ皆さんのプレーの参考にしてみてください。奥側の青色の人が打ったボールがネットインで相手のコートに返球されていきます。ネットインになるとリズムタイミングが少し狂いミスショットになる可能性があるので、朱色の人はコーチボレーを狙っていきますが、手前側のチームのストロークはそれを警戒してループ系なボールでクロスに返球していきます。このボールが深くに入り、青色の人は境な側の対応になったので、ディフェンス気味にクロスに返球したりするだろうと手前側のチームの全員は読んでたと思いますが、その裏をかいてストレートに攻撃をしていきます。このようなプレーをされると次に深くに打ってもまたストレートに攻撃を仕掛けてくるんじゃないかっていうところもあるので、これはいい攻めになりましたね。今からリターンを打つ金原コーチはスピン系のボールが得意で、ここからスピンロブで相手の前衛の頭の上を越し、そしてさらにセンターの相手が角度をつけづらい場所にボールを返球していきます。そして打った本人はネットプレーを取り、相手の時間を奪うような行動をしていきます。そして手前側のチーム2人が狙っているのはこの青色をセンターに動かしてできた左側のオープンコート、センターに入ったので手前側のチームの前衛も少しセンター寄りにより浮いてきたボールを相馬は角度つけて決めていきました。ワイドにサーブが行き、青色の人はストレート方向にポジション寄ります。リターンの返球が思ったよりも内側に入ってきて、青色は手を伸ばすような形でこのボールを返球しました。ただ返すだけになってしまったので、青色の人は相手の攻撃に備えて素早く後ろに下がりディフェンスを意識していきます。そして下がったところに対して奥側の前衛の人はセンターに攻撃をしていきます。白色の人はこの棒になんとか反応して腕を伸ばしながら全員に触られないように返球をしていきます。この棒に対してストロークの人は回り込んでしっかりと打ち込めるような体勢を作っていきます。相手の体勢がしっかりと肩が入っていたので白色の人は少しセンター用にポジションを取っています。そしてそのセンターに飛んできたボールに対してまた頑張って腕を伸ばし返球。奥側のチームの前衛はこれを前に詰めながらボレーけどネットかけてしまった。どんな状況でも返せば何かがあるんでね、こうやって必死に返していくことは大事です。リターンからストレートに仕掛けていきます。この時にストレートを抜こうっていう気持ちだけを持ってるとあまり良くありません。このように攻撃をして次浅くなるボールに対して攻撃ができるように準備をしておくことが大事になっていきます。朱色の人は浅いボールとかを警戒して前に入ったと思いますが、このボールが浮いてきてこれを落とさずにしっかりとスマッシュで攻撃をしていきます。奥側の白色パンツの人はペアがストレートに打たれていたのでセンターをケアしているところの外側を狙われて見送ることしかできませんでした。ナイスショット。
センターサーブに対して奥側の朱色の人はセンターにポジションを寄ります。その中でリターンをしっかりとクロスに返球していきました。青色の人は下がりながらの返球になったので、スピン系のボールで高さを少し出すような形で打っていきます。そしてここでこのストローカーの特徴でのあるスピンボール、スピンロブで攻めていきます。相手の陣形をストレートロブで崩そうとしていきます。ロブを上げてそのまま後ろ側にステイしていると、そのまま中ロブでまた返球されて展開を戻してしまうので、このようにロブを上げた人はネットプレーを取っていきます。青色はネットプレーを捉えたので、この下がった位置でしたが、ここから見事な足元へのショット。このボールが浮いてたら、青色は攻撃はしやすいですが、このボールが意外に弾まない棒でした。しかし、その中で選んだのはクロスへのワイドの返球。このボールに白色パンツはなんとか腕を伸ばして反応していきます。そして白色パンツをワイドに寄せたので、次に狙っていくのはセンターに返球をしていきます。そのセンターが少し内側に入り、逆に黒色パンツの方がセンターに攻撃をしていきます。朱色も頑張って取りましたが、ボールが浮いて2人の間であるセンターに攻撃をしていきます。これもなんとか朱色の人はキャッチ。真っ黒クロスケの黒色パンツの方はこのボールに即座に反応しましたが、後ろから白パンツがこれ俺俺俺俺って声をかけながらも奪っていく。気合十分ですね。センターにサーブが入ったので、白色パンツはセンターに少しポジション寄ります。青色の返球したボールがクロスの深い位置に入っていきました。深くに入ってきたので、朱色の人がポーチボールに出ると見て、ロブを上げていきます。朱色の人がロブをカットしようとしていたので、白色パンツはセンターによってこのボールに対応していきます。青色がロブのカバーに入っていたので、白色パンツが狙ったのはクロスと少し浅いところ。青色の対応がスライス返球になったので、白色はこの浮いてきたボールに対して動き、空いたセンターを狙っていきました。皆さん最後まで見ていただきありがとうございました。ぜひ皆さんのプレーの参考にしてみて、あ、こういう時にはこういうとこ狙った方がいいんだ、こういうとこ立ったらいいんだっていうところの、ぜひ参考になるといいかなと思います。今回の動画が参考になったと思う方、ぜひ高評価、またテニスに関する動画を様々アップします。ぜひチャンネル登録もよろしくお願いします。